この約束の地でわしとお前が今向き合う力任せでは訪れぬ早い。これぞ絆とわしは思う。家康様の絆、運命の大一番、全軍死力を尽くして家康様をお支えするのだ。やろども、きっちりいただいとけよ。いい加減、丘での戦いに慣れちまったな。重かったろ俺の怒りは。よよう家康、この戦借りるぜ。こいつにちょいとばかし見せたいものがあるんでな。死してなお続く尊き絆だが、今はそれを求めない。みんな必ずや生きて帰ってくれ。悪いしまいな。伊達氏、ここで私に何を見出せた。その答えはお前しか知らねえ。あんた自身で気づくんだ。己を変える光にな。あなた方はまばゆいな。この眼球を腐らせるほど前座にも過ぎぬだろう。しばしお付き合いいただこう。快進撃と、そうあなたは思っているのだろう。どうだ、見えたか。足りねえってんなら何度だって連れ回してやった。そちらも随分と培ってきたのだな、絆の力を。行くんだ、遥かなる天へ、家康様のおそばへ。さて、俺は俺で楽しんでいるか。カム、竜王の名は水郷じゃねえ。流れは明らかに我が軍にあり、このまま東照を知恵と引きずり下ろしましょうぞ。独眼竜子、お前は新たな絆を手に入れたのだな。お前がそうするように、わしもまた絆を抱き続けろ。家康様のお力になれるのは忠勝様だけじゃない。わかっているよ忠勝、もうお前の心から目を背けたりはしない。見なよ、兄貴はまだ片手しか使ってねえ。本陣だけは明け渡せ。わかるだろう、あの戦いをもっと近くで見ていたい。戦わずに被験しうるとは、孫を刀き手だれだな。家康様、我らは徳川兵であったことを誇りに思いますと。んじゃ、ゲストがあるとするじゃねえ。また会おうぜ家康、竜王主催のパーリーでな。このまま敗れ去りはしない。絆が力に劣るものと人の心に刻まずはしない。奮い立たねば最後の場まで失うぞ。民を導くのはわしかお前か。共に残そう、この世の非業に敗れぬ希望を。いつの日かお前の船で旅をしたいものだ。うわ、どこでも連れてってやる。異国なんてどうだ。骨がないね。あんたら丘のクラゲか。この光景を見るたびに思うよ、やはり戦など必要ない。集まく風に残されし場に我らの意志を集わせましょうぞ。それがしにできることなど何もないではないか。鬼を退治してみるかい。昔語りの英雄になれるかな。中華演武の満喫下げ、もしそのまま力に溺れゆくというのであれば。今は豊臣じゃねえ、家康様のために戦える。それが嬉しいんだ。うらい英語、俺たちだけの海ってことよ。わしとの一騎打ちで全てを消しない。俺たちにも大砲で支援してくれ。
俺らもおこぼれに預かりますからっと。鎖で結ぶ絆に日英の航海に幸あれ。安心してくれみんな、わしらは断じて陰らない。そろそろ団子が足りねえんじゃねえのか。おっと、後悔だけはしてくれないよ。一撃必殺、まさに効果は抜群ですな。カニのように広がる手を持ちたかった。だが、わしが選んだのは石の拳だ。後悔は順調順調。わしの負けだな。見事な腕前だった。おっといけねえ、道草食っちまった。ふっ、いくら鬼でも食らっちゃいけねえもんだってあるよな。